本州から四国へ海を越えてゆく瀬戸大橋。およそ10キロの海峡にいろいろな形の橋が架けられています。光と海が織りなす美しい自然に合わせて設計された斜張橋。四国寄りの美山瀬戸には世界最大の道路鉄道併用橋が並び立ちます。橋桁の中に鉄道、上は道路、そして道路の両側には銀色に輝く風の道。海をまたぐこの大きな橋はさまざまな顔を持っています。瀬戸大橋は岡山県倉敷市児島と香川県坂出市を6つの橋で結んでいます。美山瀬戸、ここには最も大きな吊り橋が架けられましたが、その基礎は水深50メートルにあります。潮流は潮が満ちてくると西へ、引いてゆくと東へ激しく行き交います。この海に霞が関ビルを上回る基礎を作る困難な作業が今から10年前に始まりました。工事は大胆な発想で行われました。ケーソンと呼ばれる大きな鋼鉄の箱を海へ沈め、中へコンクリートを打ち込んで一気に基礎を作ろうという計画です。大きなケーソンは高さ55メートル、20階建てのビルほどもあります。その重さは1万8000トン。このようなケーソンを据え付けるため3年にまたがる準備が行われました。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、0。海底の爆破。15トンのウルトラヘビーバケットの活動。基礎を支えるしっかりとした土台を求めて海底の土砂や風化した岩を取り除き、硬い岩盤まで掘り進みます。
続いて掘削機を備えた海上作業台が登場。海底50メートルの岩盤の表面を削って平らにしていきます。仕上がりの状態は超音波や水中テレビを使って調べますが、海の上から岩盤の様子を知るには限度があります。そこで潜水支援船シートピアの協力を得て、工事の指揮を取る技術者たちが50メートルの海底へ確認に向かいました。マリンスノーで霧の中を行くような海底。岩盤が巨大な基礎を支えられるかどうか、技術者の目で確かめていきます。瀬戸大橋は100年以上の命を注ぐよう計画されています。厳しい自然に耐えてゆく強い橋を作るため、丁寧な仕上げが行われました。仕上げの終わった岩盤の真上へケーソンが到着。基礎工事は最大の山場を迎えました。ワイヤーロープをあらかじめ沈めたコンクリートの重りにつなぎ止めて、ケーソンの中へ水を入れます。ケーソンの現在位置を測量する人々。その情報を直ちに司令室のコンピューターに集め、ロープを少しずつ引きながらケーソンを目標位置へ引き寄せていきます。あと2メートル、ケーソンをクレーン船で釣り、潮止まりの波静かな時を狙って静かに海底へ下ろします。この時許された誤差はわずか50センチ。誤差15センチ、据え付けは成功しました。様々な顔を持っています。
瀬戸大橋は岡山県倉敷市児島と香川県坂出市を6つの橋で結んでいます。美山瀬戸、ここには最も大きな吊り橋が架けられましたが、その基礎は水深50メートルにあります。潮流は潮が満ちてくると西へ、引いてゆくと東へ激しく行き交います。この海に霞が関ビルを上回る基礎を作る困難な作業が今から10年前に始まりました。工事は大胆な発想で行われました。ケーソンと呼ばれる大きな鋼鉄の箱を海へ沈め、中へコンクリートを打ち込んで一気に基礎を作ろうという計画です。大きなケーソンは高さ55メートル、20階建てのビルほどもあります。その重さは1万8000トン。このようなケーソンを据え付けるため3年にまたがる準備が行われました。こちら上島です。ただいまより6波体制に入ります。記者たちが50メートルの海底へ確認に向かいました。マリンスノーで霧の中を行くような海底、岩盤が巨大な基礎を支えられるかどうか技術者の目で確かめていきます。瀬戸大橋は100年以上の命を注ぐよう計画されています。厳しい自然に耐えてゆく強い橋を作るため丁寧な仕上げ。4、3、2、1、0。海底の爆破、重さ125トンのウルトラヘビーバケットの活動、基礎を支えるしっかりとした土台を求めて海底の土砂や風化した岩を取り除き、硬い岩盤まで掘り進みます。続いて掘削機を備えた海上作業台が登場。海底50メートルの岩盤の表面を削って平らにしていきます。仕上がりの状態は超音波や水中テレビを使って調べますが、海の上から岩盤の様子を知るには限度があります。そこで潜水支援船シートピアの協力を得て
工事の指揮を取る技術。本州から四国へ、海を越えてゆく瀬戸大橋。およそ10キロの海峡にいろいろな形の橋が架けられています。光と海が織りなす美しい自然に合わせて設計された斜張橋。四国寄りの美山瀬戸には世界最大の道路鉄道併用橋が並び立ちます。橋桁の中に鉄道、上は道路、そして道路の両側には銀色に輝く風の道。海をまたぐこの大きな橋は様々